ジムカでは、スツジカジムカデ属に分類される、捕虜性常緑小低木の一種。地を這う茎がムカデに似ていることが、和名の由来。種小名のステレリアナは、ドイツ人分類学者のゲオルクシュテラーを意味する。枝は、直径約1ミリメートルの細い針金状で、分岐しながら、地を張って広がり、枝先は斜めに起き上がるか直立する。木の高さは3から7センチメートル。 葉は、長さ2から3ミリメートル、幅約1ミリメートルの楕円形、または、高皮形でほとんど、柄がなく、厚みがあり角質、枝に密に誤生する。葉の多くは2年生、上面は滑らかで、濃い緑色で、下面は、太い中脈が通り、光沢があって、毛はない。枝先に短い花柄を出し、白い花を下向きまたは横向きにつける。開花時期は7から8月。 果敢は長さ4から5センチメートルの先がややつぼまった高渉形でご新列する。額は交子色でご全列する。湯水は10個で約2、角状の突起がある。果実の1日果ては直径3.5ミリメートルほどの球形で直立し円錐状の果中が残る。日本、千島列島、カラフト、カムチャッカ、アリューシャンから 北米北西部にかけての北太平洋沿岸や当初に分布する。基準標本はベーリング島のもの。日本では北海道と本州の中部地方以北に分布する高山植物である。艦隊や鉱山帯の岩場、歴地、草地に生育する。日当たりの良い多湿な場所に群生する。同族の H ヒップノイズアウゴストメンツ編、スカンディナビアの植物図鑑から。 ジムカデ属は二種が知られている。日本には本種の実が分布する。ありがとうございます。